やばいやばいやばい。まずいまずい。足んなかったんじゃない？これは止まんないんだ。いや、しばらくしたら止まるよ。やべえ。どうしたの？ここ燃えちゃってた。危ねえ。うわ、これあかんな。炭いる？いやまだいいよ。ピザ。食うわ。オープン。やば。うまそうだぜこれ。うん。
シアの人に